ハレルヤ、主の皆を褒めたたえます。どこきと始めて本日で42日目になりましたね。5月24日のペンテコステ礼拝まで毎日祈り続けてまいりましょう。このどこきとはですね、朝の9時から15分まで、もしくは夜の9時から9時15分まで、15分間あなたがご都合の良い時間を選んでいただいてお祈りしてください。またですね、お手元にこの祈祷カードがあると思いますので、これを用いて祈っていただきたいと思います。第一に、所属教会の祈祷課題、また教団の祈祷課題をお祈りください。そして第二にですね、本日は関東の6つの教会のために祈っていきたいと思います。練馬キリスト教会、新中野キリスト教会、リバイバルセンターチャーチ、多摩ヒルサイドチャーチ、エバーグリーンチャベル、調布三鷹樹脂開拓。この6つのためにですね、ぜひぜひお祈りください。また3番目に5月23日土曜日に開催されますペンテコステオンライン祈祷聖会のためにですね、期待をしてですね、リバイバルの火が注がれますように祈っていただきたいと思います。最後に御言葉をお読みします。使徒の働き19章20節。こうして主の言葉は驚くほど広まり、ますます力強くなっていった。本日も共に祈ってまいりましょう。アーメン。